あ、動画撮れてる。でそのまま切らないで、ええ、もうメーター圧かかってませんよって0キロ。これでわかんでしょ。ちょっと圧かけてもらってもいいですか。圧かけるとこんなに漏れてきて、これでも 0.6 これだけですか、こんなもんで。はい。これ止めるのどうやった。